ぜひぜひ。じゃあこちらの方にね。この方でね。お疲れ様です。可愛いですね。行きましょう。行きましょう行きましょう。行きましょう。オッケー。ちょっとね、島次郎にはちょっと真ん中の方に、ありがとうございます。真ん中の方に来ていただいて。さあ。今日はね、スペシャルすぎて。